はい、今回ですけどね、ワンダーランドアリスの、スキルレベル4のね、スコア出しをちょっとやっていきたいと思います。いきたいと思いますって言ってるんですけど、これ、はい、後撮りです。後撮りってか、声は後撮りなんですけど、そうそう。このツムなんですけどね、スキルがね、なかなか面白くてですね、小さくなって、で、さらに周りのツムを消せようというところだったんですけど、邪魔れとか、マレドラとかね、そういう感じ系かなと思ったんだけど、本当に小さくなりすぎて、もうなぞれないと。で、他のツムをなぞった時に、近くにね、アリスがいれば、アリスも一緒に消せて、チェーン数が伸びると。いうようなツムですね。なので結構ね、5チェーンぐらいでも全然タイムボムが狙えたりするので、はい、とても使いやすいツムかなと思います。で、そう実際そう実質ね54使えば3種類になるので、ロングチェーン9チェーン以上が本当に普通に作りやすいっていうのがあります。まあ、タイムボム次第ではね、本当に、スコアがめちゃめちゃ伸びます。はい。この時ね、全然、あんまり出なかったんですけど、まあ、それでもね、はい、なかなか、いいスコアが出たので、まあ、ちょっと動画化しようかなと思ってね。うわ。結構ね、しかもこのちっちゃいツムもゲージが溜まるので、割とね、スキルループもするんですね。なので、あとはね、もう本当に、タイムボムが出るか出ないかで、本当にスコアがね、変わってきます。今ね、40秒で、まあ330万なんで、まあリザルトでも余裕で、100万、1000万はいくかなというペースなんですけど、さあ、タイムボムがいっぱい出てこい。ってね、こう見てるんだけど、なかなか出ないですよね。運が悪いのか。うわ、運悪くないっすか。もっと出てもいい気がするんですけど。こんな感じで。さあ、ここから、本当出ないっすね。これ見てて思うんだけど、本当に9チェーン以上めちゃめちゃ出てるんですけど、全然ね、出てない。ほんと出る確率が少なすぎな気がします。逆にチェーンしすぎなのかな？もうちょっと抑えてもよかったのかな？まあでもね、スコアボンも出るので、まあ、その分ね、まあ、スコアは伸びると思うんですけど。で、今実際ね、残り5秒でね、800万なんで、まあリザルト的にはもう確定なんですけど、はい、これでボーナス入って、850万ぐらいか。55万4千という感じになりました。まあ、スキルレベル4でもね、全然1000万余裕で超えるので、はい。まあ、なかなか強いかなと。で、このツム自体も全然まだ育ってない状態でこれなのでね、まあ、なかなかいいツムなんじゃないかなと思います。皆さんもね、ぜひ使ってみてください。それではね、ご視聴ありがとうございました。よろしければ、チャンネル登録、高評価、お願いいたします。